玉ねぎかを入れて肉をね、漬け込んどいたので、この肉を結構ねしっかりバターをね入れます。軽くつくぐらいまで焼いていきます。軽くこれぐらいさ煮詰まってきたらもういけるかなって思ってます。もういいんじゃないかな。盛り付けるってこんな感じですかね。ちょっと照明つけようか。いやなんかあ、汚ねえ。もういいや。